そう。で、大体。いただきます。聖地といえば宗教ゆかりの地、最近ではスポーツや文化、アニメにも聖地がある。そして長崎県にアジフライの聖地が出現した。松浦市はアジの水揚げ日本一、聖地を名乗る資格は十分だ。サバの水揚げやトラフグ養殖についても有数の漁港。松浦市は県を代表する魚の町だ。アジは身近で味もよく、刺身が抜群にうまい。鮮度ではどこにも負けない松浦が、あえてアジをフライにするという。うまくないはずがない。どこにも真似できないこの付加価値こそが、アジフライの聖地たるゆえんだ。